皆さんこんにちは、葛城農場長です。皆さん夜の方がねだいぶ寒くなってきております。多肉植物の管理の方を気をつけてやっていってください。本日はエケベリアの種まきの方をしていこうと思います。この農場ではね温床マットがありますので、最低温度をね20度に設定しております。土の方がね20度になりますので、未生の方がね十分できるかなと思いますので、未生の方をやっていきたいと思います。今ね目の前にあるやつが、これから種まきをするものになるんですが、種まきをする前にね準備してもらいたいものがポットと土になります。私の方はこちらのポットを使っているんですが、まあ種まきをする際にね、まあ大きいポットをわざわざ使う必要はないと思いますので、小さなポットを使って種まきの方を進めていくといいかなと思います。また準備の際に絶対にやっといてほしいものなんですけど、私はこのようにやっているんですが、土をねまず満タンに入れて軽くふるって平らになるようにしてから、移植ごてのね裏を使って土をね平らにしていきます。でこの時ちゃんとやってほしいんですけど、しっかり土を固めちゃって大丈夫です。というのもエケベリアの種に関しては土の下に入ってしまうと発芽しなくなってしまいます。なので土をなるべく固めといてもらって、種がね下に入らないようにしといてもらえればいいのかなと思っております。また重要になるものとしては、種をまいてから底面吸水をしながら発芽の方を待ちますので、底面吸水ができる何か容器のようなものを準備しといていただければいいなと思います。また温度の方が大事になりますので、今時期だとまあカーテン越しのところや部屋で20度をキープしているところなどがありましたら、そこに置いといていただければ発芽としてはね十分な温度になりますので、じっくり待っていただければいいんじゃないかなと思います。それでは種まきの方をねやっていこうと思うんですけど、手元を映しながらねちょっとやっていきたいと思います。まずねこちらのヌダというね原種のエケベリアの種になるんですけど、こちらをまいていきたいと思います。注意する点としては、種が大変小さいです。はい。このようにかなり小さいので、こちらを撒いていくので、飛ばないように気をつけていただきながらやっていっていただければいいんじゃないかなと思います。で、先ほども伝えましたが、土に撒くときはしっかり土の方を固めていただいて、土の下に入らないようにしといていただけるといいと思います。はい、それではねちょっとやっていきます。なるべく重ならないようにトントントンとしながら巻いていくといいと思います。はい、巻いたものがこちらになるんですけど、まあ、全く見えないですよね。本当に小さいので発芽してこないとね、なかなかどこに撒いたかっていうのもね見えないと思うんですが、はい、このようになります。何を撒いたかね全くわからなくなるので、しっかりタグの方をね刺していきたいと思います。はい、こんな感じでね撒いていきます。はい、それではねどんどんやっていきたいと思います。次はサブリギダの方をね巻いていきたいと思います。はい、こちらの下に書いてあるのはね基本的に地名になりますね。地名ごとにねそれぞれ特色のある形をしたりするので非常に面白いですよね。
同じ種類と言われていてもそれぞれのね地方によって全然違う顔をしたりするので、いろんなね、好きな品種をいろいろ集めてみるのもまた面白いのかなと思います。はい、タグの方をねしっかりつけていきます。はい、次トリクイアナというエケビリアですね。はい、はい、トリクイアナ、はい、ビフィーダになります。はい、ビフィーダ、シャフネリーね、はい、じゃあ最後にねミニマの方を巻いていきたいと思います。こちらの方はね農場で管理しているダークミニマがね未消できましたので、こちらの方を巻いていきたいと思います。取れたミニマのね種はこんな感じです。まあ結構なね分量あるので分けて撒いていきたいと思います。
こんな感じでね、バットの方を用意して私の方は管理しております。こちらの中にね、水を溜めて底面給水しながらしばらく管理していくといったことになります。では今回はね、エケベリアの実生の方をやっていきました。発芽の方がね、かなり難しい部類に入ってくると思うんですが、私はね、今までこのような形で実生の方を成功させていっておりますので、ぜひ参考にしてもらえるといいかなと思います。まあ実生をやっていくところでね、注意点としては、まあ、農場なんかで管理してる人は特にナメクジ気をつけてください。発芽したばかりのね、エケベリアの苗はね、かなり小さいです。本当に小さいので、ナメクジとかのね、食害にあってしまうと全滅してしまう危険性がありますので、ナメクジのね、対策は要注意しながらやっていただければいいんじゃないかなと思います。部屋で管理する人はね、純粋に温度の方を気をつけていただければ実生の方はね、成功するかなと思いますので、ぜひ挑戦してみてください。今までね、私もいろいろなエケベリアのね、実生をやってきております。エケベリアのね、人気の種類のコロラータなんかだったりとか、出回っていないかもしれないんですけど、ルテアなんていう植物なんかも育てております。また苗の方がね、でかくなってきたら、こちらのエケベリアたちもショップの方に掲載していきたいと思いますので、ぜひチェックの方よろしくお願いします。またね、こちらの実生の様子もね、皆さんにあげられればと思っておりますので、状況がね、変わり次第また皆さんにお送りしていきたいと思います。これからもね、いろいろな多肉植物を紹介していきたいと思っておりますので、よかったらチャンネル登録高評価の方よろしくお願いいたします。では次の動画で、バイバーイ。